はい、こんにちは、ひまじん27号です、前回の続きですね、グリフィンソルジャーさんに誘われて分隊戦、ひまじんクラン分隊戦でございます。とりあえず2戦だけぐらいかな。あんまり長くしたくないので、生かしてますね。そう、私の、編成こんな感じです。あー、ごめんなさい、今ちょっと分隊中です。呼べばいいのか。あ、来た。乃木坂さんはね、ML クランなんですけども、レベルがね、まあまあ高いんですよ。もう暇人クランにいつ移動してもおかしくないレベルですね。では行きますと。ポチッとな。場所は農場。私はもうオルピナライの縛りと言っても過言ではないぐらい、初手にはオルピナライノを出しますね。ライノはやっぱり好きですね。足がね、まあまあ速い。アサルト中は。なのでビーコンもね、取りに行きやすいかなと思っております。相手にトレビューがいますね。ただレビューは痛くない。もうあまり気にしないように。火ダメをね、恐れちゃいけないんですよ、ライノは。とりあえず前、前に行ってどうにかするっていう感じですね。なんか最近そんな立ち回りです。火ダメを減らして、余ダメをではなく、余ダメ当てる、絶対に当てるみたいなね。本当にやられる前にやるっていう感じですかね。うん、当たったか。そして降りられない。行こうかな。あ、動けなくなっちゃった。嘘。あ、動けた、よかった。あー、半分持ってかれた。あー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 、どうしようかな。でも一番、ね、左取られちゃうのも右か。取られたくないので、やっぱりライノ。まあ次あたりでトレビューかな。アイデントとアンバスを落としたい。いや、前に出なければよかったかな。そこでずっと眺めてば、トライデントは遠すぎて届かないですし、この人ね、落とせればとりあえずは問題ないかな。期待レベルは低いですけど、武器レベルはまあまあ高いので、痛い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 。落としきれるか、落としきれるか。なんとか落としました。あー、でも D 取られちゃったな。援軍が来るのを待とう。次で落とせるかな。無理して出るよりトライデントを任せようか。グリフィンソルジャーさん、ありがとうございます。残り3万か、きついな。トライデントですよね。トライデント取ったら確認したら、まあいいよかな。
し、頼む、間に合え、よっしゃ間に合ったー、よかったー、間に合いました。で真ん中取ってくれたのでトレビュー、ででん、いやー今ライノ良かったですね、ゼウス防ぎながらマグナ一歩でなんとかっていう感じですね。さあトレビューで真ん中守りましょう。はいですね、いやーあんまり削れないこのトレビューね、あのレベルがね889だったかな、そんなに高くないんですよね。あまり削れないですね。自陣もやばいが D もやばい、まだ乗り換えたくないな。まだ乗り換えたくない。いや彼を狙うのは違うな。なんか無理して倒すほどではない。真ん中を守るという意味でやっぱり狙うはこの辺ですね。落としきれないんですよね。なのでペン距離を狙うんじゃなく、その辺は遠距離は味方に立ち回りお願いして受けてもらって真ん中来てる人を倒した方がいいのかな。でポップが繋がってないって非常に不便、ラスキかどうかをねやっぱ教えてほしいですね。ビュン、真ん中行くのを減らしたい。お行きますな。であの人はあー体力マックスか、彼はなんとか次でマックス溜まれば落とせる。押せなかったな。お、ありがとうございます。向こうですね。当たった。当たったけどちょっと乗り換えるか。タラマグリ、タラマグリじゃない。タラマグライオンちゃんですね。遠距離がいなくなったのでちょっと。おー、グリフィンソルジャーさんありがとうございます。真ん中守りに行きましょう。1,2,3,4 人、向こうはグリフィンソルジャーもいるからなんとかなるか。私も出よう、ダメだ、みんなで行かないと。数で負ける、数で負ける。
うわい。ごめんなさい、大きな声が出ちゃったわ。結構ね、接戦なので。左取れるの？取れちゃうの？無理か。もうちょっと手前にいましたね。あら、好きなんですよね。じゃあ私が行くので後に続いてください。よっこらせい。落としきれんか。逃げろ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 。あー、落とされてしまった。30秒か。いやー、逃げ切れば勝てるんじゃないですか。残り15秒になればね、5点取り。20秒が長い。この20秒長いぞ。14、13、12、11、10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、0。ででーん、負けました。悔しい。くっそー。お、リーグ昇格。 JJJ 負けたか。残念。悔しいですな。いやー、悔しい。というわけで、この辺でおしまいにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。